everyday moments are the important moments that connect us. Kiuna Nagoya.皆さんこんばんは。11月24日火曜日午後10時になりました。名古屋にあるダンスタースタジオから旧名古屋お送りいたします。今こちらの方では紅葉が綺麗な、時期になりましたけどもね、綺麗といってもね、王子もこう出かけることがございませんのでね、お家の中で、もう頭の中が紅葉って感じでございます。マスクマンでございます。はい。なんか、11月の下旬というのに、とっても暖かくて、今日は昼、窓を開けたんですけれども、本当にもうすぐ12月になるのって思う、味噌煮込みスキーと。こんなね、いい天気で、秋らしい、ね、季節になったのに、今日はですね、私健康診断やってきまして、バリウムを飲みましてね、胃と腸がぐるぐるして、うん、このぐるぐるしてる中で歯医者も行きまして、うん、さらに麻酔打たれまして、うん、はい、本当に歯に着ぬトークをしようかと思っているダンサーでございます。今日はいいトークができるかな。はい、はい、ということで、はいはい、今週のテーマは魚フィッシュイユ。今週のテーマは魚フィッシュイユです。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。また、インターネットラジオ配信サイト、マイチューナーラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリ、またはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。本日は名古屋は栄養コーナーがあります。このコーナーは名古屋をはじめとする愛知岐阜三重についての魅力を紹介するコーナーです。22時18分頃からとなります。この番組は高級木材のご用命は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇首里中村製菓、フォークリフト整備塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、ザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、陸上海上輸送一貫サポート東海協和、こちらの提供でお送りいたします。キウナ名古屋。先週ですね、庭のテーマでお送りしたんですけれども、ちょっと庭の補足説明というか、メールが来てますので、はい、紹介します。はい、お願いします。こんばんは、フルムーン新一です。先週の庭の補足です。自宅の拙い庭を撮影したのでお送りします。添付ファイルをご覧ください。週遅れですし、長いので、って書いてありますけれども、紹介させていただきます。はい。林家とのブロック塀はお隣さんに許可をもらって壁面緑化しています。つる植物はいずれも自然に生えてきて、結果的に現在の状態になりました。全部で4から5種類あるようですが、イタビカズラとヒメイタビ以外は、勉強不足でよくわかりません。北側はもう少しで左右がつながりそうなので楽しみです。現在は西にハイビスカス、北西にタコの木、北東にヤシカ、東にはツバキとゲット、ツワブキ、そして、実のなる木がありますけれども、特にこだわりなく地味に生やしている感じです。本当は、高い木や花のある木も植えて華やかにしたいですのが、
したいですが、収集がつかなくなりそうなので、とりあえずこのままにしています。ということで、写真が送られてきて、うん、写真いっぱいですね。白黒なんで申し訳ないんですけれども、って見えないよね、ツイキャス。いろいろ見てるんですけどね、なんかお家も、ほら、外国人住宅みたいなお家で、そうそう、うん、ね、素敵なお家なんですけれど、この、すごいですね、すごく綺麗に刈り込まれてる、この壁にツタが張ってるんですね。これ綺麗に、うん、でもすごい整ってるんですよ。うん、多分ねこれ大変だと思うんですよ ね, ね。ちょっと伸びたらね、こまめにね、ね、こまめにやらないといけないんでね、うん、ジャングルになっちゃいますからね。ね、うん、すごいですね。はい、おしゃれ、うん、はい、はい、ありがとうございます。では今週のテーマお願いします。ね、すね、はい、タイ名古屋チームの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。さかなクンの YouTube を見るのにハマっています。アレックスです。あのね。漁業って漁業ってだけどね、今日ね、アレックスさんね、よかったですよね。うん、ホークスまた勝ちまして、中村選手がね、大活躍だった。あ、そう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 。ちょっと思いました。ね、今日本当にね。今日ちょっとアレックスさん大興奮ですよ。そうそう、大興奮で、うん。テンション上がっちゃってるよね。ね、でも、もう大手かかりましたからね。うん、そうですね。はい、はい、おじさんが海んちだったのでマグロの赤ちゃんのしびれ具合をよくもらっていました。それをさばいて刺身にしたり天ぷらにしたり美味しくいただいていました。しかし3年ほど前におじさんが船を売り出し海んちから春んちになり魚がうちに入ってきませんわってことでございます。おじさんがね漁師さんを辞められたってことなんです。そうか、うん、漁師だとそうですね、出荷できないお魚とかね、うん、回ってきていいですよね。漁師さんしか食べれないお魚もね。ね、ありますよね。うん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。名護島奈さんからです。ありがとうございます。名古屋の皆様、お疲れ様です。テーマは魚なんですね。毎日食べなくてもいいけど、たまには骨のないものを食べたいです。魚釣り、息子が手元にいる頃は一緒に釣りをしに行きハマっていましたが、今は息子は船釣りをするので連れてって行ってもらえません。私は青い魚が苦手。なので白身の骨取り魚が好きですね。魚食べ歴は遅くて、若い頃は魚が嫌いでした。タコやイカは好きでしたが、釣りにハマっている頃に初めて船釣りで、幻の魚、こちらでは、ヨナバルマジックというのかな、桜鯛かな、本当に綺麗な魚を釣りました。高級鯛のマクブも釣りました。相方が趣味が魚釣りなら本当に良かったのに。でも魚は買うことはないですよ。息子が釣るのでもらっています。ということで、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。でもきっとね、さばくの島名さんなんですよね、きっと。なるほど。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。はい、続いてですね。はい。解体、ぴょんぴょんです。ありがとうございます。ありがとうございます。私は食べ物に関して好き嫌いがないので、ないってことですね。あと魚釣りでなんと息子を釣り上げたことがあります。は、魚釣りでなんと息子を釣り上げたことがあります。あ、分かった。きっと あれですね、引っかかって釣れたって思ったのが息子さんだったってことですよね。まあ、多分そういうことですよね。あー、なるほど。地球を釣るのとねえ、人を釣るのとどっちがいいですかね。まあまあですね。ねえ、まあ、でもね、このね、釣るっていう言葉、いろいろございましたね。うん、王子よね、素敵なね、女性釣り上げたいなってよく思ってますよ。おだまり。いやー、あれでしょう。それって。糸が切れちゃうんじゃない？あ、やっぱり、ね。それ俗に言うナンパってやつじゃないの。おだまり。まあ、釣れなかったってことね。まあ、そういうことが多いですね。でも最近そんな釣り上げようなんてしないでしょ？じゃあ全然。そういうね、魚群っていうかね、女性が、魚群女性がこう、群がってるところにね、全然行きませんよね。魚群なのか、女群なのかなんかわかんないですけど。今、いい表現したね。女群って。
はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ツイキャス来てます。ポンタの飼い主さん、こんばんは、はじめまして、ということでありがとうございます。ありがとうございます。スプリームさん、こんばんは。こんばんは。五月からもしさん、青森からツイキャスで見てます。ありがとうございます。あはは、息子がするたのは面白いって。ぴょんぴょんさん、ナイスです。ありがとうございます。ありがとうございます。ああ、面白い。息子を釣るね。なるほど。はい。はい、じゃあ、いいですか、はい、紹介します。キユ名古屋の皆さん、こんばんにゃ。こんばんにゃ。読谷村フルムーンイカリーです。ありがとうございます。ありがとうございます。今週のテーマ、魚。子供の頃は、魚を直で触れたり、掴んだりできましたが、大人になってからは触れないことありませんか？触らなくて良いなら、好んで触らなくなりました。ほう。ほう。ほう。ってことは、あれ？魚の料理は奥さんがやってるってことかな？なんかこう、手触りとかがあれなんですかね？ね。あ、でもほら、大人になったら虫が触れないのと一緒ですよね、きっとね。あのね、よく魚のこう目見るとこう目が合うじゃないですけど、うんうん、そういったこともね、ちょっと嫌だなと思う方もね、いらっしゃるみたいですけどね。あ、なんかね、目が合うのが、ね、なんかそういうのが。目が合うといえば、ジャコとか大変ですよね。たくさん目があるから。まあそうだけどね。まあ、あれはね、見えたり見えなかったり、もうね、王子の場合はね、こう近眼ではなくて、最近、ね、老眼が入ってきちゃってね。え、じゃよく見えるんじゃない？いやいやいや、もう近くに。ああ、そっか、近くじゃないからね。ああ、そっか、そっか。メガネをかけてるときは遠くにしないといけないですからね。ああ、なるほどね。何がいるかわからないって場合がありますから。そうか、老眼か。そこを強調して言わないで。すいません、しみじみ。そうそうね。はい、マスクマンは目がいいから、老眼が早いんだよね、きっと。いや、もうね、で皆様に公表しないですけどもね、うん、まあ年齢が年齢ですからね。まあね、しょうがないですね。まあ、ね、はい、いろんなところがね、老化現象というのがございますので。しょうがないです。しょうがないですね、老化現象、ね。ごめんなさい、メール途中なんです。あ、そうだと。あと、一般的な魚のさばき方は、魚の肛門から包丁先を当て、腹、そして口に向けて包丁を入れていく、そして内臓を取り出し、腹の中を中心に水洗いをする。あとは必要に応じて冷蔵庫や冷凍庫へ保存。さばき方を僕の釣りのお師匠から教えてもらった時に、初めて魚の肛門の場所を知りましたよ。魚の肛門の場所って釣りや魚料理をしないなら意外と知らない人多いのではと思いますが、皆さんはどう思いますか？肛門からやるんですか？いろいろやり方はありますね。私はどっちかって言ったら、でもどうなんだろう。こう、肛門の方からやった方が、綺麗にさばける人もいるのかな。私はいつも、どっちかっていうと、エラの下の方からやるんだけど。多分いろいろやり方は、ね。いろいろあるですよね、やり方がね、きっとね。なるほど。はい。はい。でも、王子さばける魚。いや、綺麗とか上手ではないですけども、まあ、なんとかぐらいはやりますけども、なんとかぐらいは。綺麗ではございませんよ。そっか、魚釣りってするの、そもそも。しないですね。あ、しないね。小さい頃とかしなかった。しましたけども、本当にかじる程度でね。だから、食べる、お魚ではなかったですね、多分ね。昔ね、メジャーの釣りぐらいのことですね。なるほどね。でも好きな方は本当に毎週行かれてね、食べるを、ね、食べれるお魚を釣ってきてね、家族で食べていらっしゃいますからね。ね、まあ、そういう趣味もあってね、そういう方はね、いいんじゃないですかね。だから王子釣ってるでしょ、釣ってるものが違うんだから、狙ってるものが。おだまり。そうか、そうか。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい。はい、続いてですね。はい。泉さんの特急サーさんからです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。魚は食べますが、焼き魚や煮魚は苦手で、子供の頃から食べていません。あら、あら、そうなんです。でも、刺身や、お刺身、あ、お寿司は食べます。うん、なぜ苦手なのかというと、骨取りがめんどくさいのと、魚の骨が喉に刺さってで取るのが時間かかってしまうからです。辛いですね、うん、それが嫌なのです。でも刺さるの嫌ですよね、うん、結構厄介ですからね、あれはね。焼き魚や煮魚を食べなくなりました。この先も焼き魚や煮魚は
食べないでしょうね。食べないんですか。よっぽど嫌なんですね。ね、ちょっと辛い思いをしたんですかね。あれね、すぐ取れる時と結構ね、取れない時間かかる場合がありますね。何日かね、持ってる場合がありますから。でも本当はやっぱ病院行った方がいいんですよね。うん、本当はそうみたいですね。ね、うん、でよくね、ご飯を丸飲みするとかっていうこと言うじゃないですか。うん、まああれもね、王子は実践したことありますけども、すぐ取れる時と、やっぱりちょっとね、何日か取れないときありますから。でもあれ良くないらしいですよ。本当は良くないみたいですね。なんかね、食道が傷つくから本当はやっちゃいけないって言うんですけど、うん、子供のとき結構お母さんとか、ご飯とかパンとか丸飲みしなさいとかって。うん、ごくんってやりなさいって言いますね。やりましたけどね。よくなんかお酢を飲むといいとかね。え、そうなの？そうそう、骨が溶けるからってこと、うんうんうん、お酢を飲むといい。うん、そうそうそう。それやったことないなぁ。そうなんですね。なるほどね。はい、ということで、はい、CM 行きます。はい。はい。キユナ名古屋。建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花梨など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプルエイトではフォークリフトの整備・塗装ができる社員を募集中。社員料を完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ052-653-0071、052-653-0071までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。大城バネサです。私の最新アルバム大城バネサザカバーズには、美空ひばりさんの一本の鉛筆から上村かなさんのトイレの神様まで全部で10曲入ってます。とっても素敵なアルバムになってますよ。ぜひ皆さん聴いてくださいね。私ども東海共和株式会社は陸上海上輸送を一貫サポート。名古屋沖縄間の物流をはじめ日本全国をカバー、さらに海外への輸送も行っています。お客様の大切な貨物を運びます。東海共和株式会社 052-389-7817。 キユナ名古屋。名古屋は栄養コーナーです。はい。今日はね、魚について、うん、愛知岐阜三重のお魚についていろいろ話していきたいと思います。はい。はい。じゃあ、うんうん、じゃあダンサーズ、好きなお魚ご飯の話なんかあります？そうですね。うん、私の母親の、はい、実家がですね、三重県の尾鷲っていうところなんですけども。まあ、そこがですね、魚ご飯というのがですね、家庭料理としてありまして、うん、あのあたりっていうのがですね、実は魚すっごい新鮮な魚がいっぱい取れまして、ちょうど熊野灘っていうところも、有名なんですけども。で、例えばですね、新鮮な魚、特にですね、ブリをよく使うんですね。そのブリをですね、炊き込みご飯として食べるんですけども、うん、これがですね、やっぱり新しい魚っていう、新鮮な魚だからできるという。ああ、なるほど。うん。やっぱりちょっとね、時間が経っちゃった魚だと臭みが出ちゃったりとかするんですけども。うん、だからね、ちょっと、名古屋にね、いらっしゃる方にはちょっと大変申し訳ないんですけど、名古屋の鮮度ではちょっと厳しいのかなと。やっぱり新鮮な魚を炊き込みご飯にするから、臭みが、ブリなんか特にね、古くなると、臭みがすぐ出ますからね。すぐ出ちゃいますからね。うん。特に青魚っていうこともありますし。そういったような、ものが、僕は好きですね。
なるほど、うん、愛知県の魚で思うんですけど、三河湾って結構ね、うん、魚いろいろ種類豊富に取れますよね、うんうんうん、そうですね、あれそうですね、三河湾、特にこのこの愛知県の、うん、そうですね、三河湾、あと知多半島の、うん、知多半島、そうそう、知多半島、夏はタコ、うん、冬はフグ、フグなんですよ、ね、で実はフグ、うん、ね、九州福岡っていうイメージがあるんです、うんうん、ですけども、実はこの辺りフグすっごい取れるんですよね、うんうん、逆に九州に出荷してる話も聞きますよね、そういう話も聞くぐらいですから ね、うん、ね、そうね、ちょっと今年はあれかもしれないですけど、よくね毎年冬はフグを食べる宿泊プランとかね、うん、出てたりとか、夏はそのタコのプランが出てたりとかね、うん、そうなんですよね、あれ今ね日間賀島っていうところがありますけども、そう、そこで年がら年中ねタコもフグも食べれるみたいなんですね、うん、あ、そうだから夏はねタコで冬はフグなんですよ、はい、そのプランが、うんうん、でそういったものでそれがねうちのね、うん、出入りのね、うん、方でね、この3連休のね真ん中にね、うん、行ってらっしゃった方がいましてね。あ、そうなんですか。で、混み具合はどうですかって聞いたんですけども、うん、まあコロナ禍の中で、うん、そんなにまあ人混みではなかったんで、らしいんですけど、うん、やっぱり少ないっていうわけでもないらしいですね。やっぱりもう、はい、今の GoTo なんかで予約をされてる方が多いもんですから、うんうん、でその中でまあ昼食をね、ランチを食べにね、うん、ご家族で行ったらしいんですけども、はい、ね、もう、ね、やっぱり食べることはもう本当一番にね、うん、美味しくいただいて、あとね、やることないらしいんですよ。で、島をね、一周歩いて、うん、もう帰ってきたってことなんですけども、うん、もうそのお土産でね、なんかね、タコ飯の素っていうのをね、お話しいただきましてね、はいはいはい、ありますよ、今日それをね、いただきまして、まだ何もね、手はつけてないんですけども。何、食べてないの？いや、もう今日の今日だったんですからね。食べずに来たのね、今日。今日は全然違う、ね。あら、残念、うん。残念なことに。その感想も聞きたかった。まだあれなんですけども。うん、まあね、あとね、王子はですね、うん、神戸でね、三河意識っていうね、はい、うなぎがね、有名なところにね、よくね、うん、出かけるんですけども、うん、今はどうでしょうね、鹿児島が一番ですか、あ、そっか、うん、今ね。三河意識もね、うん。昔は一番、ね。そうそう、でした、でした。養殖ですよね。しっかり一番だったんですけども。うん、で、養鰻所もたくさんありまして、だけどね、向こうの地区には、あんまりうなぎ屋さんっていうね、その食事するとこが、たくさんないんですよね。で、なんかすごい産地の割に意外に食べるところは多くないんですよね。うん、ないんですよ。でしょうね。やっぱり名古屋とかに出すんじゃないですかね。そういう名古屋だからその料亭とか、うなぎ屋さんに出すことが多いんじゃないですかね。うん、あんまりね、見かけないんですけども。うん、やっぱりきちっとしたね、魚っていうのはその、大きい市場なんかに、うん、結構高額な値段で出されますけども、うん、ちょっとこの形の悪いね、ったものなんかが出ると、うん、安く手に入るみたいなんですけども、うん、これも先ほどのアレックさんの話じゃないですけども、やっぱりこの業者間とかですね、知った、うん、お友達じゃないとそういうのが手に入らないみたいなんですね。はい。そうすると、安くね、美味しくいただけるみたいなんですけども、なかなか、一般の方にはちょっとね、そういうルートがないみたいなんですね。うん、ああ、やっぱり特別にね、うんうん。そうなんです。で、やっぱりそうするとお店とかですね、その、魚屋さんなんかで、ね、購入しなきゃいけないとなると、ちょっと高価な金額になりますよね。なるほどね。そういうことはやっぱりあるみたいなんですけども、なかなか、王子の方には参ってこずに、あなたは高いのを食べてちょうだいって言われてますね。残念。残念なことに。そうですか。あ、あと、今、ツイキャスで、うん、はい、シプリームさん。うん。知多半島のタコ美味しいですよね。やっぱりそうですよね。うん、そうそう、柔らかいですよ。うん、ねえ、柔らかいですしね。うん、刺身と、その、ボイルしたのと、いろいろ食べましたけど、うんうん、なんかちょっと茹でた方が私は大好きかなっていう。そうですね。ね、新鮮なのをちょっと茹でるっていうのが一番私は最高かなって思います。うん、茹でた方がちょっと柔らかくなるんじゃないですかね。ね、タコらしい味が出るのかな。あとですね、タコもですね、うん、ちょっと表面炙る。ああ、いいですね、炙りね。中がね、生で、半生の状態。これも美味しいですよね。ねえ。ダンサーズもそれも、お酒が進む、あれですよね。ねえ、私、大アサリも大好き。あれ、大アサリって何て言うんですかね、あれ、正式名称じゃないんですよ。正式な名前ではないですよね。ないよね。この辺では大アサリって言ってるんですけど、アサリの形で大きいから大アサリって言ってるけど、本当はアサリではない。アサリではないんですね。青アサリもね、渥美半島もいいですしね。あと、
結構珍しい魚でほうぼう、ほうぼうね、煮付けとかね、うん、ブイヤベースにするとね、美味しいですね。ね、でもなかなかこれも珍しいんですよね。そう、あの魚顔がブサイクなんですけど、うん、あとちょっと骨も多いけどね、うん、でも美味しいですね。うん、はいはい、ということで、うん、名古屋は栄養ということで、お魚トークでした。はい。はい、メールご紹介します。はい、銭形警部からです、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。魚は刺身、煮付け、汁物、天ぷらなどのフライ全般的に好きですね。刺身は幼い頃からよくご飯と一緒に食べ、酒のつまみではなくても好んで食べてましたね。あとは魚介類に関してはカキフライを食べ、翌日お腹の調子が悪い時もありましたが、しばらくするとまた食べるので食中毒になった試しはないので、いやいや、ちょっと待って、大丈夫かな。魚介類は大好きで大歓迎です。ちょっと若干怪しい気がするけど、あの結構カキきついからね、うん、あのちょっとこう緩くなる方もいらっしゃいますもんね。 ありますね。まあそれでもね、好きで、あのよくあの食べてらっしゃる方多いと思うんですけども、あれも食べ方じゃないですかね。あの生で食べたりとかね、うん、するとちょっときついからっていうね、うんうん、方もいらっしゃいますけども、うんうん、でも美味しいですよ。ということはまあ、うん、どちらにしてもですね、警部、うん、はあの魚が大好きってことですね、魚介類が。そうですね。彼ね、あの、私、食事してるところ見たことあるんですけども、やはり魚よく食べてましたよ。ああ、そっか、そっか。居酒屋メニュー。そうですね。なるほどね。はい。はい、そういえば、うん、ダンサーズ、はい、LINE なんかを報告することあるんじゃないですか？そうですね。LINE がですね、はい、バッジがつきましてね。ほう。はい。うん、認めてもらいました。キウ名古屋の公式 LINE が、うんうん、認めてもらいました。うん、正式になったと。正式な、一応正式になったという。公式、うんうん、ね。になったというですね。おめでとうございます。バッジがついたということです。ね、はい、よかった、うん。うん。そうですね。うん。ようやく、ね、ステップが一個上がったんですけども。はい。まあ、これはですね。まあ、これは全部できたのもですね。私のおかげです。だよね、はい。ということで、LINE もね、はい、登録していただきたいと思います。はい、そして、エンディングです。はい、来週のテーマは？目。ああ。来週のテーマは目です。最近老眼になった、目つきが悪いとか、いろいろなエピソード、目に関するエピソードをお寄せください。この番組は陸上海上輸送一貫サポート東海協和、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、ザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備、塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里まんじゅう、那覇、首里、中村製菓。高級木材のご用名は、名古屋、中川名木。こちらの提供でお送りいたしました。はい、今週もお聞きくださいまして、ありがとうございました。ありがとうございます。来週は目ですよ。さっき老眼の話したよね。目だ、あの魚の目でもいいですよ。そうだよね。そうか、でも魚の目でも普通にね、はい、目が合うとかでもいいんだね、別に、ね、はい。目に関するものなら何でも大丈夫です。目薬でもいいかな。あ、でもそれもありだね。うんはい、だんだんなんか幅が広がってるけどね。はい。はい、ということで、また来週。閉店が。はい。お聞きくださいまして、ありがとうございました。ありがとうございます。ということでね、公式、LINE が正式に、うん、公式にアカウントになったということで、はい、バッジがつきましたね。うん、つきましたね。ねえ、はい、よかった。で、うん、LINE ってどうやって登録するの、うん、どうやって探すの、旧名古屋で。
探せば出てくるの、うん、はい、探せば出ます、うん、前までは出なかったかもしれないですけど、うん、そうか、公式になったから出るんだ、うん、るじゃあ LINE 登録もよろしくお願いします、カタカナで Q 名古屋です、また来週、来週です。